これが全部夏。これもしかして君では僕を止められない、イビス。これで夏。冗談、燃えて。メイビス、この世界は私たちの。君にもアクノロギアのように硫化する力でもあればよかったのに。たとえドラゴンではなくても人間でもないだろう。待ってください。ゼレフと話す機会を。あなたを救える、あなたを不老不死から解放できる。無駄だよ。死ぬためのありとあらゆる方法のです。死ねないから恐ろしいんじゃないか。たとえ不死者であっこの先全ての人類は滅びるんだよ。そして僕と君だけ。でも僕たちは死ねない。永遠に奴のおもちゃだ。その永遠が嘘だ。ゼルフ、メイビス、もう自分に戻る。家族がいて、可愛い弟がいて、いないのは残念だけど、僕に出会わなければ。ゼルフ。でも約束するよ、夏も一緒に戦ってくれる。人類の未来は、この世界を決してはダメ。もうこれで未練はだけど全ての魔力を吸い取った。もう立ち上がることすらでき。フェアリーハートだ。消すしかねえ。消す？この、こうするしかないんじゃないか。エンディオーノ！またギルド壊しちまった。セレフ、もろともな。時と空間は全て僕のもの。スキル、この世界の終わりにふさわしい力。最後に一つ言い忘れていたね。マカロフに謝る必要。会えるといいね。さよなら。な、
誰かが意図的に閉じてるの？この世界は終わったんだ。新たな世界が間もなく覇気の狭間とギルドの扉を接続。旅立つ者、帰ってくる者、多くの人々が通ったこのアイロニーに満ちてるよ。もう二度と間違いはしない。ありがとう、ルージー。ハッピー。お前たちを愛している。心の底から愛す。あれはみんな大変なのにぶっ倒れて。思い出せ、俺たちは何のために戦ってる。最強の力だ。みんなと笑って過ごせる日を。取り、お前は自分のことしか考えてねえ。お前のやろうとしてることはわがの力とせよ。遠慮の効果ナッツ、これで終わりだ。ゼレク消えろ。僕の魔法が、時が燃やされている。これが夏の。いや、違う。これが…いや、死ねるわけだ。俺、もう疲れたよ。早くハッピーたちの顔が見て…メイビス…